シャキシャキだよね。
ったね。ピーマンうますぎこれ。いいピーマンだった。シャキシャキだわ。シャキシャキだよね。歯応えうまっ。あ、うまうん。すごいね。うん。すごい綺麗にできたんだよね。上品な味がする。なんか気持ちとして。気持ちね。だら。
唐辛子2本も入れたんだけど生きてる。めちゃくちゃうまい。あんた最高。よかった。本当に美味しいこれ。そうね、煮込みながら辛すぎて。これちょっとハンバーグの中で一番うまいかもしれない。夏っぽい感じがすごいあるよ季節的にもいいのかもね。ね。いいね。提供できるこれ。提供できる。あらゆるレストラン。で作っていただいた超固茹で煮卵。このピーマンの食べ方好き。美味しいよね。固茹でだとさ、こういうところに混ぜるときいいなと思う。でなんか調理実習か何かでね、茹で加減の食べ比べみたいなのしたことある。7分とかあ、そう9分とかそう。そうそう。あったあった。なんかみんなでこう半分ずつとかで食べる。
美味しい。美味しいねこれ。うん。うまっ。これほんとうまいわ。いいお味してるでしょ。ディルがすっごい効いてる。そうなんだよ。最近ディルにハマりすぎてるね。美味しい。めっちゃうまい。これやべえ。これほんと美味しいね。美味しすぎる。美味しすぎるってこれ。めっちゃオクラの味する。ふっとしてて美味しいねこうん。ナナ来たよ。れ。ななちゃん、いらっしゃい。どうしたの？
大量のしそ。もうサモフになっちゃった。あ、ナストロトロだ。ナスもね美味しい季節になりましてうん。あ、ナスうま。あ、肉うま。すごいホロホロでしょ、うん。黒酢入れたんだよね。ナスの季節だから私はこれからナスを買い続けると思いますナスレベルほんと高いよ。トロトロだ今日のトラちゃんの写真よかっあれ最高だよね。た。いやすごいいい写真だったあれこれ美味しいね。美味しい。今日の明太子の感じ美味しかったんだよねすごい。